はい、おはようございます。ラスカルでございます。本日はですね、相模原にございます六花さんという、まあ、北海道のね、函館ラーメンという、まあ、地方のラーメンがあるんですけれども、ハイブリッド、さらにね、進化させた函館ラーメンを作っているお店さんが相模原にございまして、本日はね、こちらのお店でその函館ラーメンや北海道系のね、味噌ラーメンなんかも販売しておりますので、計4杯、食べていこうと思います。ということで、ただいまですね、1杯目のラーメンが到着いたしました。1杯目いただきますのは、函館ラーメンといえばの塩ラーメンをいただいていこうと思います。で、今回はね、特製で注文してるんですけれども、これね、ちょっと見えますかね、上から。チャーシューからワンタンで、味玉、海苔、メンマ。で、これね、函館ラーメンらしいお麩が入っております。じゃあね、もう香り、ものすごくいいんで、出来たてをね、早速、いただきます。ひとまず、スープからですね。はい、もともとね、函館ラーメンといえば動物系がメインの塩ラーメンではあるんですけれども、六花さんのラーメンは海鮮系なのかな、あとは貝っぽい風味、海の香りもかなり強くて、でそこに動物系のこの甘みとかね、旨味、すっごい塩なんだけどコクが深いですね。そして実際の体重です。うまい。飲んじゃう。思わず飲んじゃう。そしたら続いてこちらの麺いってみましょうか。うまそうだな。いただきます。表面がね、柔らかめのチュルッとした麺で、すすり心地と、まあ、あと腰ね、しっかり良くてあるんだけど、もう噛んだ瞬間に溶け出すような、そんな感じの麺で、ね、海鮮系のだしの風味によく合います。うまっ。トッピングもいきたいね。いや、このワンタンですよ。皮チュルッチュル。うまい。うん。うまい。チャーシューもまた一枚でかいんだ、これ。一枚ね、こんな感じよ。チャーシューの下味も濃くないから、塩のラーメンがダイレクトにこう香りが香ってきて、もうスープとお肉の相性もいいし、トッピングがね、もう全体的にうまい。で、本当に前半はこの貝っぽいような海鮮の出汁がふわっと香ってくるんですけど、後半こう鼻が慣れてくるにつれて動物系の甘みとか旨味が際立ってきて、最初の一口目と、まあ、中盤後半とどんどんね感じ方が変わってくるんで、いっぱい食べてる中でも変化があって、それだけでね面白い一杯です。こちらの味玉が最後の一口でございます。ということでですね、1杯目いただきました。塩は完食させていただきました。ごちそうさまでした。ということで、例えばですね、2杯目到着いたしました。次にいただきますのが、塩ときたら醤油ということで、2杯目にはね、醤油のラーメン、今回も特製をいただきたいと思います。いただきます。おー、うまっ。うま
のね、ほんと一口目から鳥系のこの動物の甘みがふわっと飛び込んでくるんだけど、しっかりとそのホタテ系の旨味が効いてるので、甘くても後味に残らないというか、スッと効いてって、一杯飲んだら次また行きたいっていうような、飲みやすいんだけど旨味の分厚いラーメンですね。でかつまたこの醤油のね、いい香りがね、またたまんないですね。うまっ。さっきも今回も特製を頼んでるので見えてない部分がありまして、一回ね皆さんに見てほしいんですけど、ちょっとね具材を一旦どけまして、この上のカメラで見えてるかな、連線の綺麗さ、これすごくないですか。いっぱいいっぱい丁寧にね、このトッピングから麺から綺麗に盛られて、お仕事がもうとにかく丁寧です、すべてが。そういうラーメン食えると嬉しいよね。また麺すするとスープだけだと全然感じ方が違うわ。油感が強まって甘みがね増してうまいっすね。優しい、優しい。全体の中のこのちょっと動物臭さも残してるワンタンのあんが、パンチがグッて効いて、途中で食べるといいアクセントになって、特製のマジうまいですね。こちらもラストですね、ということでですね、ただいま2杯目の醤油も完食させていただきました。ごちそうさまでした。ということで、ただいまですね3杯目到着いたしました。次にいただきますのは味噌ラーメンなんですけれども、ちょっと皆さんこれ見えるかな、この味噌ラーメン注文が入るごとにいっぱいいっぱい丁寧にね、鉄鍋で炒めるタイプの味噌ラーメンでして、さっきから、ね、調理工程の時からものすごい匂いしたのが間違いなくね、あの僕の大好きなタイプの味噌なんで、そちらもねいただきます。あーつうまい、あーうまい。あーうまい。ちゃんとホタテまだ生きてるんですね。これもこんな味噌食ったことないですね。白味噌の甘さもあるし、赤味噌のコクもあって、このニンニクのこのガツッとしたスタミナ系の味わいもあるんだけど、そこにねこのホタテのこのなんていうのかな、繊細な味というか、こう優しくしてくれる味が入ってて、強いんだけど優しい、オタクを助けるヤンキーみたいな、スーパーヒーローみたいな味だけど、いや伝えるのかな、伝われ伝われ頼むから。本当にね、あのね、うまいっすね。高火力でガッと炒めてるんで、でもやしのうまみ風味も移ってて、バランスがね本当にいいですね。うまっ。このね黄色いこの縮れ麺ね、この北海道らしい、うわうまそう。もうこの見た目だけで腹減りますね。食堂が取れる。あ、やっぱこれですね。やっぱ火傷と戦いながら一番食うのがねうまいラーメンなんでね、これがね。炒めの方にもこれひき肉とでもやしとが入ってて、トッピングにね生のネギも乗ってるんで、一緒に、あ絶対熱いなこれ。
ということで、ダイムですね、3杯目の味噌ラーメンも完食させていただきました。ごちそうさまでした。ということでですね、本日最後にいただきますのが、限定で販売している味のある冷やし醤油という、味と味がかかっているね、冷やしの限定メニューとなっております。こちらをね、早速いただきます。あー、うまい、うまい。海鮮系だったりとか、そういったね、食材を使っているお店さんの冷やしは僕絶対的に安心してるんですよ。やっぱりあの動物系とかを使うと、冷やしにした場合ね、油が固まっちゃうので、どちらかというとね、そうやって海のものを使っている店主さんの方が、まあ、うまい傾向にあるのかなーって僕の勝手な感想ではあるんですよね。あの勝手なんで、ちょっと勝手な偏見です。冷たいんだけど、今まで食べた中でも一番ね、塩分がちょっと高めで、冷やしなんだけどしっかりと旨味とかで塩気も感じるような設定になってて、かつこのね、アジのね、この青魚光り物感しっかりと残ってるので、冷やしなんだけどね、本当にね、パンチあるよ。すっごいこのメニュー美味しい。うわー、美味しい、これ。うん。うまっ。マジでね、一口すするごとに、アジの切り身入ってるぐらい、口の中にね、アジのね、風味が飛び込んできて、冷やしなのに、こんだけその素材の香りを残すっていうのは、すごいと思う。またあのすりおろした生姜とか、このみょうがのトッピングが入ってて、夏らしくていいですね。冷やしでね、冷たくても鶏茶もしっとりして柔らかいし、全体的にレベルが高いというか、すごいです。うわー、待った、来ました。いやということで、本日はですね、六花さんで通常メニューを3品と限定メニューを1品合計4杯いただいてまいりましたが、まあもういろいろ説明しながら食べましたし、表情だったりとかね、僕のテンションを見て、まあ、皆さんもね、お察しかとは思いますが、マジでうまかったです。でもね、六花さんに来ていただければ、函館ラーメンやあの炒め系のね、味噌なんか、北海道のラーメンが食べられるんだけど、北海道のラーメンじゃないと思った方がいいかもしれない。もうあのね、それを進化してるラーメンになってるから、ぜひね、気になってくれる方は、ロッカさんのね、ネオ函館ラーメンをね、ぜひ食べに来てください。ということで、本日もご視聴ありがとうございました。この動画だと思ったら、チャンネル登録、コメント、高評価。またですね、最近ではサブチャンネルの方でも活動を始めておりますので、ぜひそちらもチェックしてください。それでは、次の動画でお会いしましょう。じゃあね。